皆様ね、お食事の方もお願いいただきます。お弁当のまだ空箱お手元にある方いらっしゃいます。大丈夫ですか？はい、回収はね、今させていただきました。これからですね、新京成さんの富岡元バスの跡地、車両跡地ですか、こちらの方向かうまでの間、多少ちょっとお時間あるかと思いますので、先ほど前に西船から千葉グリーンバスの田町車庫までお乗りいただいた皆様には、Kanacの歴史ということをお知らせをいたしました。今回また皆様初めてこちらのKanacの方本日乗られるかと思いますので、私の方からちょっとKanacの歴史、それから京成バスの歴史年表に書いてあることをちょっとご紹介をしたいと思います。いやもうそんなことよく知ってるよと言われる、方もいらっしゃるかもしれません。ちょっとお耳を傾けていただければと存じますので、これからの間少しのお時間お借りしてご紹介をしたいと思います。はい、それではですね、Kanacとはということで、ちょっと皆様に、ご案内をしたいと思います。京成観光バスグループ、京成電鉄、千葉交通、千葉中央バス、成田観光自動車、この4社の結束とイメージアップのため、観光バスのボディカラーを共通にし、Kanacと称しました。茨城県内の京成グループバス会社も関鉄観光バス株式会社の傘下に日本水郷観光自動車、日本観光バス、龍ヶ崎観光バスも同様にKanacカラーで統一をされました。導入の時期としましては1986年、昭和で言いますと昭和61年の10月13日となります。Kanacとはということで、京成電鉄、千葉交通、千葉中央バス、成田観光自動車の頭文字京成&成田&千葉を取ったもので、Kanacという総評になっております。と同時にもう一つ、意味を示しているということで言われております。それがカインドバス、親切なガイド、カインドガイドですね、失礼いたしました。カインドガイド、親切なガイド、そしてナイスドライバー、上手な運転手、クリーンバス、清潔な車両という観光バスの生命でもあるサービスをも意味しているというふうに言われております。共同企画として観光バス部門では1987年、昭和で言いますと昭和62年の3月17日にKanac共同企画常磐ハワイアンセンターの旅行を開始いたしました。現在に至りましては2007年平成19年1月に高速そして貸し切りバスの車両の、ボディカラーをリニューアルし現在に至っております。現在ちょうどね、今皆様前走ってます新京成さんのカラーリング、白地に、K という字ですね、アルファベットの K を波のようにこうもじって、あれが今現在の京成グループの統一されたマークであります。京成バス、関東鉄道、千葉交通、千葉中央バス、成田空港交通、東京ベイシティ交通、京成バスシステム、
京成トランジットバス、船橋新京成バス、松戸新京成バス、千葉海浜交通、千葉シティバス、千葉内陸バス、千葉レインボーバス、千葉グリーンバス、関鉄観光、これらの会社が今統一されて新しいカラーリングとなっております。それからですね、京成バスの年表というものもありまして、ちょっとこの中からまた皆さんにご紹介をいくつかしたいと思います。はい、昭和11年12月19日に京成バスとしては観光バスの事業を開始をいたしました。その後、昭和37年観光バス、マイクロバスを導入いたしましたのがちょうど昭和37年3月にあたります。その後ですね、昭和48年の4月の8日に観光バスにサロンカーを導入をいたしました。その後、昭和53年10月に観光バスにセミデッカー車を導入をしております。同じくその昭和53年12月に観光バス6両を減車して50車両の体制にいたしました。2年後の昭和55年12月1日に京成バスの観光バス東京市川営業所を船橋に移転をしております。その後、昭和61年4月の2日にスーパーハイデッカー車を導入。同じく昭和61年の4月の6日に観光バス特別企画伊香保温泉の旅行を開始をいたしました。同様に昭和61年10月13日グループ観光バスのデザインをKanacに統一をいたしました。翌年昭和62年3月17日にKanac共同企画常磐ハワイアンセンターの旅行を開始をしております。ということで、私もこの会社京成トラベルに入社してちょうど今40年経ちました。私が入社した頃というのは、その昔京成観光バスも今のKanacの観光バスの前にこういう路線バスの色をした観光バスが走っておりました。この時代、京成バスでいうと菜の花号とかダリア号とかそんな花の名前がねついた路線バスの色をした観光バスが走っておりました。この京成の色、藍色、独特のね京成カラーという藍色がね非常に印象的でございます。そして、その頃ですね、京成観光バスの車両は今のこのKanacのカラーになっていたんですね。京成とこう横に名前が入ってますが、それ以外のバス会社というのはそれぞれのまだカラーリングでグループとなっておりませんでしたので、それぞれのバス会社がカラーリングで営業をしていたのがKanacとして統一してこの今皆様がお乗りいただいているKanacカラーリングにしたということになります。で先ほどのこの初代のね観光バスカラー、これがボコッと屋根がちょっとね出ておりますセミデッカ、こういう形のバスが非常に展望がね、見れるということで、私なんかもこのバスに乗ってその当時上高地鎌トンネルをね、あの頃手掘りの鎌トンネルというのが背の高いバスが入れませんので平ボディ、こういったバスで上高地まで行ったのを覚えております。それと引きずりタイヤ、今ね、こういうバスもあまり見なくなりましたけど、後ろが引きずりのタイヤ
を持った形の観光バスもございました。そして今京成グループバスは今ね、前の新京成さんのバスも走ってますように、こういう白地に頭文字 K の波打った形のものに変わっておるのが今現在のグループ統一のカラーリングでございます。というようなことで、このカナックのですね、このデザイン、ちょっと矢印にこう見えますけど、これは千葉県をイメージしてるんだよということで、私も入社時代先輩からね教わった記憶があります。千葉県の形をしてるんだよというようなことを言われた記憶があります。はい、皆様もよくご存知の方もねいらっしゃるかと思いますが、ちょっとした少しねお時間をいただいてカナックとしての説明をさせていただきました。ありがとうございました。ありがとうございます。親戚でもないのに窓が割れんばかりの拍手いただきありがとうございます。
は
はい、じゃあこちら